力水ですね。そうやってこうみんな一人ずつ順番出ていく、そういうことになってるわけですか。そうですね。さあ、そしてソンドンエル背番号20番、去年もねドラゴンズはそんなに点は取れなかったんですけどもね、山本の投げの時は取ったんですよね、はい、ということは今年はあの野口が調子いいですからね、はい、それで打線の方も安心して打てるんじゃないですかね、はい、ピッチャーソンドンエルが登場しております。ワンアウトランナーなし、バッターボックスには6番の元木が入っています。元木も初球を打っていきましたがファウルボール。ドラゴンズはソンドンヨルが4番に入りました。そして3番でライト二平、7番ジャイアンツ、そしたらこのしぶとい元木に何とかしてほしいところ。さあライトの左変えた二平の横を抜けていきました。右中間ちょっともたついている元木、三塁へ向かっていきます。スリーベース、スリーベースヒットになりました。それほど足は速くない元木なんですが、よく走りましたね。よく走りました。それとライトがちょっとライン線に守りすぎたんじゃないですかね。ライトはあの2塁に変えていたんですね、右中間相当空いてましたからね、はい、これデータで守ったんだと思うんですが、はい、それしまして元木よく走りましたよ。ないですよ、分かりませんよ。そしてソンドンヨルが今シーズン唯一ホームランを打たれているのはこの高橋由伸、はい、去年は1本も失点はその高橋のホームラン1点だけ、防御率も 0.、 高めのボールを打っていきました。ちょっと今謝りました。直球でいきました。高めのボール空振りの三振。高橋空振り。孫が変化球投げたかったかも分かんないですけどね、中村が強気でもう一回来いっていうことで言ったんじゃないですかね。中村のリード、これ登場です。50号ホームランとなります。バッターの吉村、146キロのストレート、早いね。今日のソンは早いでしょ。最中のドラゴンズ連敗ストップか。高めのストレート、変化球かで迷っているんでしょうか。ソンドンヨルサインが決まりました。キャッチャーがボールを取る、一塁へ、スリーアウト、試合終了。ドラゴンズ勝ちました。連敗を3でストップ。名古屋ドームでの3立てはありませんでした。野口、そして落合、孫という自慢の投手陣でドラゴンズがジャイアンツを破っています。ドラゴンズにとりましては小松さん、見事なゲームでしたね。そうですね、完璧勝ちパターン。ピッチャーはソン・ドンヨルが出てまいりました。防御率が 0.89、 2勝12セーブという今シーズンの成績です。まあ、この佐々木ですとかソン・ドンヨルといったもう本当にパーフェクトストッパーと言ってんでしょう、江川さんね。おっしゃる通りですね。こういうピッチャーからもし打ち込めるとしたらこういう乱戦以外でしょうね。そうですね、気分いいですよ本当に。うん、まあ明日中日は札幌への移動ということになりますので、はい、まあ、美味しいものいっぱい食べて、あ、打ったぞ。
ライトオーバー、打った広沢二塁へ、さあどうだ、タッチはセーフ、セーフ。私予言はしませんから別に、はい、予言はしてないけどもただ行きましたね初球から、あの狙いは良かったと思いますね、はい、あのまっすぐ速いですから、うん、引っ張っては難しいと思うんですよね、はい、答えとしては俺が決めてやるですか、それとも繋いでやろうですかね。やっぱりあの負けてますんでね、うん、もう次へ次へという気持ちが気持ちでこの打線に入った方がいいと思うんですよ。次には高橋もいますしね、はい、でもこういう場面のもどきっていやらしいですからね、本当相手からするとやっぱり嫌なタイプのバッターですか。いやですね、あ去年より本当ますます投げ、140、ああそんな単語と思いますね、はい、右を狙っている今のは思ったよりもボールが来たんだと思いますね、うん、追い込んだソン・ドンヨル、まっすぐ空振りの三振です。大きくうなずきました。真ん中ですからね、ど真ん中ですね、今日早いですね、うん、これあのバッターがもしこういうボールを打ち返せるとしたら川俣さんどうしますか。まあ去年まで味方でやってましたからね、あんまり考えたこともないでしょうが、はい、やはりなんとかバットを短く持ったりね、あ短く持って、はい、タイミングをもうちょっと早く取ったりとか、うん、ちょっと工夫しないとなかなか打てないような気がしますんでね、うん、どうしようもないですよね、はい、打ち上げましたがこれはファウルです。押し戻されます。これまっすぐ狙ってこれが遅れますからね、ボール来るんですよやっぱりね、うん、下手にスライダー投げない方がいいですねここは。そうでしょうね、前回それでホームラン打たれてますからね、あのあーはーはー最初のホームラン、まあでも全然ファウルですから、あこれはよく見ましたね。んこれはちょっと逆に来ました。今のは江川さん逆打ち上げた、差し込まれています、レフトフライ、伸びがありません。ツーアウトランナー二塁、真ん中元木に対しても真ん中のまっすぐが来ました。もうど真ん中高めぐらいの感じですよね。そうですね、ちょっと外気味かなっていう感じですけど、あれはもし見逃したらストライク、出ますよねあの辺のところは。そして途中代打から守備についている福王、外まっすぐで入ります。もうまっすぐ外2球続けました、2ボールです。高橋に対しても1、3というカウントに行きましたが、満塁して打たれたらっていうのは頭ありますからね、うん、だからこうやって見てると絶対打たれない速さなんですけど投げてるんですよね。こうやって見てるともう全然全部まっすぐですよね。本当ですね、お、インコースにスライダーが来ました。これは今フォアボールですからね、うん、打たなければですよ、はいですね、うん、見送ればボールですね、今のは。トライクです。試合終了、中日が2点差をつけて10対8で勝ちました。この3連戦はしたので、また順位がちょっと変わるかもしれません。ジャイアンツが
でも20投げてるような感じでいいんじゃないかと思います、ね、はい、うん、ということで最後はこのソン・ドンヨル一球一球江川さんと川又さんのお話も非常に盛り上がった今日の試合でございました。10対8中日がこの3連戦2勝1敗勝ち越して、明日は札幌移動ということです。ジャイアンツは移動日なしで甲子園で試合です。この辺で東京ドームからお別れです。昨日は延長11回、小畑のサヨナラホームランで死闘にピリオドを打ちました。まず天王山の第1ラウンドを取ったベイスターズですが、今日は中日の前にちょっと苦戦しております。現在4対3、中日1点リードして9回の裏、ベイスターズの攻撃4番のローズからというところで、マウンド上は予定通りソン・ドンヨルが上がりました。ソン・ドンヨルは野村さん、はい、オールスター直前にですね、はい、右手の中指の豆を潰しまして、そうでしたね、それからオールスター以後は、まあ、3試合出てるんですけれども、この間8月11日にようやく阪神20回戦にセーブを挙げて、これが22日ぶりのセーブということで、まあ、現在3勝0敗19セーブを挙げているんですけれども、本当ですね。さあ、なんとかこの損を打ち崩したい。今投げた感じではそんなに速くないじゃないですか。感じませんでした ね、はい、マホームズの方がよっぽど速いです、はい、マホームズの方が全然速いです。これが現在セリーグの救援投手ベスト5です。もちろん大魔神がトップ、そしてこのソンが第2位です。さらにソンドンヨルどうだ、ソタへのチョップ、ローズにとっては真ん中から外の方が打ちやすいじゃないですか。コース的には振り切っちゃうということだね、これも直球。この回の先頭バッター1点を追います。完全ボールになりました。これも高めのボール、ストライクからストライクになるようなスライダーが来るとチャンスですけどね。今のはボール、本当に今2打数1安打あ落としてきた。今のはいいところに落ちたよな、はい、シンカーですか。今のはねスライダーでしょう、ね、スライダーですか、はい、落ちるスライダーですね、はい、曲がるスライダー、ローズカーブ、見逃し、これはいけない、見逃しはいけない。ローズ、テーラー出ませんでしたか。いや今のはね、そんなねスライダーなんですけどね、逆に狙い球のスライダーなんですけど、まっすぐを張ってたんじゃないですかね。なるほど、すかされた、はい、自分とは思わぬ ね、まあ、まだ2アウトじゃないぞ、頑張れ。いいところにストレートが決まりました。吸収するですね、いいですね。これもストレート147キロ、2-1。ああ、よく選んだな。ここまた見ました、よく見た。バッターというのはアウトコースのボール半分は、あーよく見た、よく見た、最後抑えてきました。点を追うベイスターズ、スライダー空振り、スライダー打てないんですね。スライダーが来ました。やはりストレートの待ってますね、今のシーンで見るとね。いますしかし、まあ一つ一つ勝っていって、その積み重なるというものの、眼下の時の中日ですから、これはもう絶対叩きたいと、どんどんここまで泣いています。高い、まあ、今日ホームラン打っていて、はい、野球は2アウトからですからね、横澤さん、17キロ級のストレート、ー伸びてますね、見てほしい、ベイスターズ、あーっと高めの球に引っかかった、あーっと振ってしまった、残念無念、ゲーム
終了。今日は中日が1勝をもていました。昨日横浜、今日中日、セントラルリーグの首位攻防、天王山の第1部ですか。いやー、もう少しだったのにな。横澤さん、惜しかったですね。惜しかったですね。1点差、残念だ。しかし、まあ、1点をめぐる攻防となるということは、まあ、予想されたんですが、1点を取るのがなんと難しいことかね。そうですね、はい、やっぱり三浦の、はい。